そして福田も来ましたね。そうですね、はい、そして同点ゴール福田選手です。おめでとうございます。ありがとうございます。雨の中総立ちのお客さんの声援ですね。久しぶりのゴールだからね。なかなか点が入りませんでしたけれども、79分というもうどうしても欲しい時間で決めましたね。いや負けないよ。まだあのゲームのこのセカンドステージの先のことを言うと怒られてしまうかなという気もするんですが、このままいけそうでしょうか。もう最後まで一緒に戦いましょう。ありがとうございました。福田選手でした。いや最後は福田自身が締めて締まって去っていなくなりましたけど、相当あのコメントに言ってるように自信があるんでしょうね。そうでしょうね。あの短い言葉、まあ、2つの質問で終わってしまっていますが、